しゃみを我慢すると喉に穴が開きます。電車や静かな会議中、マナーを守ろうとして鼻と口を必死に塞いでいませんか？その瞬間、あなたの体内で爆発事故が起きています。くしゃみの初速は時速300キロ以上、新幹線並みのスピードです。行き場を失ったその凄まじい爆風は逆流して気管や食道を内側から殴りつけます。その圧力は通常の数十倍、繊細な鼓膜を一瞬で突き破り、最悪の場合、喉の奥の組織が避ける咽頭閃光を引き起こします。実際に首の奥に空気が漏れ出し、激痛で食事はおろか、何週間も声が出せなくなった事例が存在します。一瞬の恥より一生の後遺症、どっちが怖いですか？ハンカチで口を覆うだけにしてください。チャンネル登録で危機回避を。